島津4兄弟を支えた頼もしいいとこ、島津忠長、慶長の役で見せた大活躍。皆さんこんにちは。今回の歴史の細道は島津忠長について紹介していこうと思います。戦国最強の呼び声高い島津氏には、島津義久を筆頭とした島津4兄弟がいたことは有名ですよね。4人皆優れた武将でしたが、彼らのいとこもまた優秀な武将でした。それが今回ご紹介する島津忠長です。多くの戦で活躍した彼は、慶長の役では島津義弘を助けて大活躍しました。ではその生涯をじっくりとお伝えしましょう。父島津直久は和光の頭目。島津忠長は天文20年1551年に島津直久の嫡男として生まれました。直久は島津4兄弟の父高久の末の弟で、忠長は4兄弟とはいとこ同士となります。この直久はなかなかの豪傑でした。7歳で兄高久にくっついて戦場に行ったのを皮切りに、多くの戦いに参加しています。そして極めつけは和光の頭目だったという説があるんですよ。また大太刀と弓を得意とした武勇の士でした。しかし永禄5年1562年、直久は32歳の若さでこの世を去ってしまいます。後を受ける忠長はまだ12歳でした。とはいえ忠長が仕えた先は頼もしい島津4兄弟の長男島津義久。いとことはいえ父と同年代の義久や義弘らを眩しい思いで忠長は見ながら成長したのではないかと思われます。島津氏の勢力拡大とともに武将として成長。島津義久は父高久の意志を受け継いで薩摩統一を果たすと、三州統一を目指します。三州とは薩摩、大隅、日向で、かつては島津氏が領有していた場所でした。天正4年1576年、忠長は伊藤氏が所有する高原城攻めに参戦し活躍します。これで伊藤氏を追い落とした島津氏でしたが、伊藤義助が亡命先の大友宗麟に助けを求めたことで、九州の雄大友氏と対決することになったのでした。天正6年1578年、島津義久率いる島津勢は大友勢と耳川で激突しました。これが耳川の戦いです。忠長は当初伊藤氏の残党が守る城を攻めたものの、敵の猛攻によって一旦撤退していました。しかし島津勢は反撃に出ると、島津お得意の釣りの伏せ戦法を使い、大友勢を壊滅に追い込んだのです。ここには忠長も参加しており、功績を挙げました。こうして大友勢を破ったことで、島津氏は大きく勢力を広げていくこととなり、次は肥後へと進出しました。水俣城攻めに参加した忠長は脇大将という大将と並んで軍務を行う要職に就き、水俣城の海上に功績を挙げたのです。ちなみにこの戦いは島津方の新色忠元と敵方の印度頼康が和歌のやり取りをしながら戦ったという逸話がありますね。沖田縄手の戦いにも参加。この頃九州の二強は島津義久と肥前の龍造寺高信となっていました。島津氏は肥後へと進出を図ったため、肥前の龍造寺とぶつかることとなり、一気に緊張感が高まったのです。しかし龍造寺高信は肥前の熊と呼ばれるほど強い武将ながらも、性格は冷酷で猜疑心が強く、味方だった黒人を残忍な計略で殺害することもありました。このため龍造寺方から離反する者たちも出てきたのです。
その中には姻戚関係にあった有馬晴信も含まれていました。晴信の離反を知った高信はすぐさま軍を差し向けますが、晴信はここで島津氏に救援を求めてきたのです。義久は抜邸の家久を大将とした援軍を送ることを決め、その中に忠長も参加することになりました。しかし龍造寺勢2万5000に対し、有馬島津連合軍は6000、圧倒的兵力差でしたし、相手は何せ龍造寺高信ですから、忠長も相当の覚悟を持って戦に臨んだと思われます。そして有馬島津連合軍と龍造寺勢が激突した沖田縄手の戦いが勃発しました。戦いは家久の積極策と釣りの伏せ戦法により連合軍が大勝利を収めます。この乱戦の中で忠長も武功を挙げることができました。島津義弘から医術を授けられる。島津義弘は名将である上に医術にも精通していたことで有名です。そんな義弘は忠長と家臣の上井各賢に対し金槍医術を授けました。金槍とは戦場で刀や矢などによって受けた傷のことです。忠長と各賢は義弘から秘伝を授かり、以後戦場でその能力を発揮していくのでした。そんなことを教えられたのですから、忠長は義弘から見込まれていたのだと思います。また忠長にとっては無敵のいとこは憧れだったことでしょう。しかし天正14年1586年、忠長は手痛い失態を犯してしまいます。大友方の高橋常雲が守る岩屋城を攻めた際、彼は総大将となったのですが、800にも満たない高橋勢を相手に大苦戦し、なんとか城を落としたものの4000近い死傷者を出してしまったのです。常雲の首実験の場で忠長は将棋を降りて正座すると、我々は類いまれな名将を殺してしまったと涙しました。しかしこの間に大友宗麟の求めに応じた豊臣秀吉の大軍が九州に上陸しており、九州征伐が始まってしまったのです。島津義久の首を取り返す。結局島津義久は秀吉に降伏しました。忠長は義久が上洛するのに随行し、そのまま豊臣方の人質となり伏見に住むこととなります。ところが九州では常々秀吉に反発していた島津四兄弟の3番目島津義久が反秀吉の一揆に彼の家臣が多く参加していたことにより、義久の討伐を受けて自害するという事態が起きました。京都に送られ一条戻り橋にさらされた義久の首でしたが、それを見て悲憤に駆られたのは当時京都にいた忠長です。なんと彼は勇敢にも義久の首を取り返しに行き、丁重に埋葬したのでした。衆筋にあたる義久の首が無残にも罪人同様にさらされるのを見ていられなかったのでしょう。慶長の駅で義弘のピンチを救う。豊臣秀吉に服従することとなった島津義弘は慶長の駅に参加します。その部隊には忠長も加わりました。そして彼はここで岩屋城攻めの際の失態を挽回することとなります。四川の戦いは島津勢7000に対し、明・朝鮮連合軍はなんと5万もの大軍勢だったと伝わっていますが、これが島津の名を大陸にまで轟かせる戦いでした。義弘は鬼神のごとき戦いで敵を撃破するのですが、この戦いの中で忠長はたった100人で1万もの敵兵を撃退し、義弘の危機を救ったと伝わるのです。汚名返上以上の働きを見せたこの戦いでの武功により、帰国後忠長は宮野城と祁答院の領主となりました。その後忠長は慶長4年1599年に起きた庄内の乱などの鎮定に参加。関ヶ原の戦いが起きた時には西軍となった義弘の加勢には行かず、
戦後に島津方として徳川家康と交渉にあたり、島津氏の本領安堵に奔走しました。そして慶長15年1610年に亡くなったと伝わっています。長男の忠益に先立たれていたため、新納氏に婿入りしていた次男久元が呼び戻されて家督を継ぎ、薩摩藩主島津家の家老として長く仕えたということです。島津忠常に逆切れした話。忠長については真偽のほどは不明ですが、義弘の息子で島津宗家を継いだ忠常との逸話が残されています。忠常は家久と改名しましたが、ややこしいのでここでは忠常ということで。忠常はなかなか男子に恵まれず、嫡男誕生を祈ってお堂にこもっていました。そしてその寺の住職に梅干しをもらったので種を植えてみると、これまで4人連続女子が生まれていたのに待望の男子が誕生したのです。喜んだ忠常はこの梅の木を大事にし、誰も切ってはならんと周囲に伝えていました。ところがこの経緯を知っていたはずの忠長が、庭の普請を命じられた際、なんとこの梅の木を切ってしまったのです。怒った忠常は再三忠長を呼び出しますが、さすがに不穏なものを感じたのか、忠長もなかなか呼び出しには応じません。しかし3度目の呼び出しについに逆切れします。三州の大使とあろう者が、たかが梅の木一本で騒ぎ立てるな、見栄えが悪いから切った、それだけのことだ。梅なら領内にいくらでもあるではないか。忠長は忠常の大叔父ですが、忠常は彼にとっては主です。とんでもない物言いですが、それを聞いた忠常は無言だったそうで、その後二人でお酒を飲んだとか。正室に冷たく当たったり、伊集院一族を殲滅したりした忠常にしては、なんとも大人な対応ですよね。忠長が彼の父義弘の危機を救うなど、島津氏に多大なる貢献をしていたことも、彼が何も処分をしなかったことの理由かもしれません。まとめ1、豪傑で和光の頭目とも伝わる島津直久の嫡男として生まれた。2、耳川の戦いなど島津氏の勢力拡大のための合戦に数多く参加した。3、沖田縄手の戦いにも参加し功績を挙げた。4、島津義弘からは金銭医術を伝授されていた。5、京都で晒された島津利久の首を取り戻した。6、慶長の役では100人で1万の敵を撃退し義弘の危機を救った。7、島津忠常に逆切れして黙らせたという逸話がある。本当に島津関連には豪傑が多いですよね。4兄弟の身内にもこんな武将がいるんですから、戦国時代の島津氏が強かったのもうなずけます。鬼島津と義弘が呼ばれた陰には忠長の働きもあったというわけです。最後まで動画をご覧いただきありがとうございます。今回の歴史の細道はいかがでしたでしょうか。これからもワクワクするような歴史の動画をお伝えできればと思っております。もしよかったらチャンネル登録お願いしますね。こちらの松尾芭蕉のボタンを押していただければ登録画面に飛びますので、どうぞよろしくお願いいたします。またよろしければこちらの動画もご覧いただければと思います。